断る。え、何？聞こえてないふりはやめろ。お前の助手になんかなるもんかって言ってるんだ。よく聞こえない。背中でも流してあげようか。結構だ。バスタオルだけ巻いて入ろうかなと。結構だ。ものすごくわかりやすい間があったね。君も強情だな。こうして君の家に侵入するのだって楽じゃないんだからね。え、なんでそんな偉そうにできんの？私の七つ道具の一つでね。この鍵に開けられない鍵はないんだ。めっちゃ楽して不法侵入してんじゃねえか。そういえば、さっきピザの出前頼んだけどよかった？早速人の優しさにつけ込むな。今週5回目だぞ。今すぐキャンセルの電話をかけろ。というわけで話してみなよ。いや、俺じゃなくてお前が俺にメリットを提示するっていう話の流れだっただろう。何か悩みがあるんでしょ？それよりも見たんだったら見たなりのリアクションを取ってくれるか。ああ、ピザが時間通りデリバリーされるかどうかほど気にはならないかな。